あなたに合ったフィットネス動画をご紹介、フィットネス動画紹介チャンネル、よっしゃー。はい、ということで、明けましておめでとうございます。パーソナルトレーナーの峯岸です。2020年もね、こうして動画をコツコツ作っていきたいと思いますので、何卒よろしくお願いいたします。はい、で早速ね、じゃあ新年一発目の動画なんですけども、このチャンネルは、フィットネス業界歴23年のパーソナルトレーナー峯さん、私ですね、が世の中にたくさんあるフィットネス系 YouTube 動画の中で面白い勉強になる動画をご紹介する動画です。で、人のふんどして相撲を取る動画ですということで、まあ、今年もねこのスタンスを変えずにやっていきたいと思います。はい、まずですね、あとコメントですね、前回もいただきました、でトゥーヒロム様、今回もいただきました、ありがとうございます。やはりこういうコメントをねいただきましてやり取りさせていただくとすごく嬉しいですし、やはりねこうやっぱ次の動画作るぞってね、トゥーヒロムさんのために作るぞっていうね、あの励みになってきますので、またよかったらね他の方もコメントいただければ、より僕も頑張れるので、お願いいたします。はい、今回の動画ですね、初心者正しいデッドリフト講座という動画になります。こちらで検索しますと出てきますね。で、このチャンネル名がショーフィットネスさんの動画になりますね。で、このねショーフィットネスさんなんですけども、あのたくさん動画出してらっしゃいます。で、他の動画も拝見させていただいてるんですけども、まずこのショーフィットネスさん、あのすごく知的な方だなという印象があります。あのやっぱね、あの動画の作り方もそうですし、あの説明の仕方ですね、もうちゃんとバイオメカニクス的なこととか、しっかりそういうことを考えて説明されてますので、すごくね腑に落ちるんですよね。あの抽象的じゃなくてちゃんと客観的な話をされている方なんで、あのすごく勉強になりますので、まあ、今回この動画を紹介しますけども、また今後多分ねショーフィットネスさんの動画をいろいろ皆様にもご紹介したいと思いますので、皆さんも興味あったらまずいろんな動画を見てみてくださいね。はい、で今回の動画の対象者なんですけども、まず筋トレ初心者、まあ、これやっぱ初心者って言ってますので、筋トレ初心者の方にはぜひ見てほしいなという動画ですね。あとデッドリフトを始めてみたい方、これね、デッドリフトって、前回も説明しましたけども、まあ、ビッグスリーと呼ばれるスクワット、デッドリフト、ベンチプレスの一つなんですけどね。で、やっぱりこのデッドリフトって種目も、やっぱ筋トレを始めるんでしたら必ずやってほしい種目の一つになってきます。で、もちろんね、あの素人の方がいきなり始めてもなかなか難しい種目になってきますので、まあ、そうやってデッドリフトまずね、ビッグスリー始めよう。で、ビッグスリー始めたら、ちゃんとこれ勉強しようと思う方に関しては、見てほしいなという動画になってきますね。あとね、デッドリフトで以前腰を痛めた方、これもやっぱぜひと見ていただきたいですね。前回のスクワットの時も説明しましたけども、やっぱね痛めた方っていうのは何かしらフォームが間違ってる、あとは重量設定が間違ってるという原因がありますので、必ずまずは、基礎の方も見直してほしいんですよね。で、自分がどこにエラーがあったのか、自分がどこの能力がなかったから怪我したんだなってことを、まずこう基礎フォームを勉強していただいて発見してほしいなというふうに思っています。で、そうすることによって自分のウィークポイントだとか、エラーが分かってきますので、改めてね正しくデッドリフトができるようになってきますので、以前腰痛めた方もね、あのもちろん不安だと思いますので、あの無理をしない程度にでフォーム作りをやっていってほしいなということで、お勧めさせていただきます。はい、で今回の動画の勉強になるポイントですね。で、まず1番目は重要基本事項である足幅、握り方、スタートポジション、ファーストプル、セカンドプルをきっちり説明しているというのがすごく勉強になりました。やはりね、あのデッドリフトのポイントってこのね 1,2,3,4,5 点に集約されていきます。ですので、この足幅、握り方、スタートポジション、ファーストプル、セカンドプルを一個一個ちゃんと確認していって作っていければ正しいフォームになっていきますし、さっき言った怪我のリスクがすごく下がってきますので、ここも説明されているのがすごくいいところですよね。結構他の動画もねいっぱい見たんですけども、こうきっちり説明されているのでこのショーフィットネスさんだけだったので、ここに関してはすごくいいなと思っております。で、2番目はどのようにしたら痛めるかをしっかり説明していると、ね、この痛める原因をちゃんと説明しているんですね。例えば背中がこう曲がっててこういう重心だったらこう痛みリスクが上がりますよとかって感じですね。これをね説明されるのがすごく大事なんですよね。で、先ほど話した怪我のリスクも、これを知っとけば、じゃあこれをしなかったら痛めないんだって分かりますので、リスクがぐっとね、怪我のリスクがぐっと下がっていきますので、このね、痛め方の説明されている方はすごくいいポイントだというふうに感じております。で、最後は、最後のまとめが非常に分かりやすく構成されていると。この動画のね、最後に、一番最後に、今回説明した動画のまとめがざーっと書いたんですけども、それがすごく分かりやすくて秀逸ですね。非常に分かりやすいです。
やはりね、あの動画とかあとセミナーとかもそうなんですけども、ブワーって説明だけガッとされてしまって、何言ってるかよく分かんないっていうのが結構あったりするんですけども、それってやっぱ最後のねまとめの部分が大事なんですよね。今回説明した内容をようやくね、細かい説明して要約するとこういうことですよって言った方が最後に頭に入りやすいのがありますので、そのまとめがねすごくきれいにまとめてされた、まとめてらっしゃったんで、すごく勉強になったというふうに感じております。で、今回ですね、動画に関しては峰さんの補足解説なんですけども、まず1番目、デッドリフトに必要な柔軟性の説明があった方が良かったかなというふうに思ってます。やはりね、あの今回に関してはこの手法ですね、本当フォームがこうこうこうで、右がこうこうでっていうのがベースの動画だったんですけども、その前にね、やっぱどういうデッドリフトするためにはどういう柔軟性があった方がいいよってことを説明しておいた方が良かったかなというふうに感じております。まあ、例えば一番大事なのは股関節ですよね。股関節の柔軟性があった方が体がきれいにこう倒れやすくなってきますし、やっぱり股関節硬いと他の代償動作が出やすくなってしまいますので、負担が変に増えてしまうんですよね。そうなっちゃったら怪我の率が上がってしまいますので、まあ、じゃあどういうところに柔軟性があった方が、肩甲骨の周りもそうですし、股関節周りもあった方がいいかなっていうこと、あとそれの柔軟性を上げるためにはこうした方がいいってことの説明もあってもいいのかなと、まあ、だからデッドリフトをやる前の準備段階の説明もあった方がより良かったかなと、まあ、初心者ってそういう方多いと思うんでね、あの体ガチガチな人多いですし、体はなかなか操作できない人が結構いらっしゃいますので、そういう方はそのデッドリフトやる前にこういうことやっていって、こうデッドリフトに入った方がいいですよって説明された方が良かったのかなっていうのは感じております。で、2番目はデッドリフトで正しい脊柱のニュートラルポジションと股関節の使い方を学べるワークであるヒップヒンジの説明があった方が良かったと。でこのヒップヒンジっていう言葉なんですけども、まずこれ、まあ、このヒップヒンジについて検索してもらったらいっぱい動画も出てきます、説明も出てくると思うんですけども、このヒップヒンジっていうのは股関節と骨盤をうまくこう使えるような、練習になるようなワークなんですよね。で、このヒップヒンジをしっかりやった方がデッドリフトもスッとね導入しやすくなってきますので、まあ、私の指導は必ずこのヒップヒンジを先に練習してもらってから、そこからデッドリフトに入っていくという形で、ご指導させていただいてます。で実際その方がね、もちろんなかなか初心者の方にね、体を落として重心取って、でそういう股関節を回転していって前傾していって脊柱のニュートラルポジションを保ったままで倒しますって言ってもなかなか理解できないと思いますので、しかもバーベル持っちゃうと力入っちゃうんでね、重さ持っちゃうと、手の力、肩の力入ってしまって体がまっすぐなかなか倒せなくなってくるので、その前にねこのヒップヒンジ種目をしっかり練習した方が股関節の使い方であるとか、あと脊柱のね自然な S 字ニュートラルポジションを保ったまでの前傾ができるようになってきますので、やっぱこのヒップヒンジの説明もあった方がいいのかなとは思いますね。で最後は3番目、デッドリフトに関する、関与する肩甲骨の説明もあった方がいいですよというふうに思いました。でデッドリフトって皆さんね、背筋の種目なんで、まず体を倒す起こすっていう動作になっていくんですけども、その時にこのバーベル持った時の肩甲骨の位置ってすごく大事なんですよね。この肩甲骨の位置がちゃんとニュートラルポジションを保てる能力がないと、例えば外転してしまう、背中が丸まってしまうと体が丸まりやすくなりますよとかね、あと逆に締めすぎちゃったりしまうと、この腰反っちゃうので、また腰に力集まってしまって腰を痛めてしまうとなってくるので、この肩甲骨をニュートラルに保って、そのニュートラルを保った状態でバーベルを握って、脊柱の S 字がニュートラルに保っている状態を作った上で動作を行っていかないと、やっぱ腰に、ね、負担がかかりやすくなってしまいますので危ないですよとなってくるので、この肩甲骨関節説明もあった方がいいのかなっていうのは感じました。まあ、私もね自分の指導の時は感じる肩甲骨の使い方とかしっかりワークをやった上でデッドリフトを作っていくと、僕の場合は、ね、股関節を作っていってニュートラルポジション、 S 字の脊柱のニュートラルポジションを作っていって肩甲骨のニュートラルポジションを作ってからで、そこからヒップヒンジに入って、そのヒップヒンジがきれいにできるようになってきたらデッドリフト入るという順番があるんですけどね、まあ、前置き僕かなり長いんですけども、そんだけ前置きしっかりやった上でデッドリフトに入っていた方が間違いなく怪我のリスクがぐっと下がってきますし、体の効果も変わってきますんでねという有効性も、まあ、感じてますので、こういう細かいところもあった方が理想的かなというのは感じておりますね。もちろんね、ショーフィットネスさんも多分こういうこと分かってらっしゃるんですけども、今回多分そういうフォームだけに集中して作ったっていう意味合いで多分動画作りはったんで、今回なかったのかなと思います。多分他のところで説明してるかもしれませんので、またよかったらいろいろ見てみてくださいね。はい、で今日もね今回こんな感じで終わりますので、またよかったらチャンネル登録、グッドボタン、コメントいただけたら非常に嬉しいですし、今後もね2020年も頑張って動画作っていきたいと思いますので、何卒よろしくお願いいたします。はい、では次のまた動画で会いましょう。さよなら。